新たに加わるのは長野から移籍してきた滝沢知世選手。広島の皆さんと勝利を分かち合えるように頑張ります。これからよろしくお願いします。ラストパスをもう出せるし、こうでシュートまでいけるっていう、相手にとって何をしてくるか分からないっていうような怖い選手になれるようにしたいなと思ってます。レジーナは昨シーズンのメンバー全員が残留。新たに滝沢選手が加わったチームは来週から練習を開始、10月からのシーズンに備えます。